はい、では社長の仕事365日チャレンジの動画を始めていきます。でこの動画シリーズでは、その名の通り社長の仕事を365日分ご紹介していこうという動画シリーズになっています。で今日はですね、10日目ということで、ようやく10日経ったということなんで、まだまだ先は長いんですけれども、やっていきたいと思っています。で、まだ初日ですね、1日目の動画見てない方はまずそちらからご覧いただくといいと思います。で今日の仕事、10日目の仕事はですね、仕事空間時間を整理するということですね。要はね、整理整頓しましょうっていう話なんですけども、これ比較的日本人って得意かなと思うんですよね。で、例えばですね、超一流の職人さんとかっていうのは、やっぱり身の回りのですね、自分の道具とか、ツールとかっていうのをちゃんとこう、やっぱ整理整頓してるんですよね。それによって、自分がこう、その、なんていうかな、職人として作るべきものにこう集中できるっていうことなんですね。整理整頓しているおかげで、自分が本来やるべき仕事に集中できるということがあると思うんですよね。で、これはその職人さんだけじゃなくて、ワールドクラスのですね、会社を見てみるとよくわかると思うんですよね。有名なのは、例えばディズニーランド見ていただくと、めちゃくちゃ園内って綺麗になってますよね。めちゃくちゃもう園内が整理整頓されていると。いうことがあると思うんですね。なので、お客さんもこう安心して、園内で働けたりするわけですよね。あと、それ以外のですね、一般的なお店を見てみてもですね、例えば、普通のこう、喫茶店とですね、スターバックスを比べてみると、やっぱりこう、整理整頓のやっぱりレベルがやっぱ全然違うんですよね。やっぱりスターバックスみたいに、こう、世界中に広がって成功している会社っていうのは、やっぱり、あらゆるものがこう、きちんと整理整頓されていると。いうことがですね、あるんじゃないかなと思います。というわけで、この整理整頓をすると、本当は自分がやるべきことに集中できるということもありますし、他から見てもですね、この会社っていうのはこうきちんとしてるなということが伝わるということなんですね。というわけで、今日の仕事は整理整頓なんですけども、特にですね、やっておきたいのがこの仕事空間時間ということですね。で、まず仕事っていうことなんですけども、これはいつも私たちがお伝えしていることなんですけども、やっぱり社長が仕事にですね、忙殺されちゃいけないっていうことなんですよね。やっぱりこう目の前の仕事にこう宿泊していると、やっぱり社長としてのこうやっぱ仕事ができないので、ちゃんとこう仕事のやり方っていうのを整えるということですね。これがまず一つ。そして空間。これはいわゆる、例えば整理整頓ということなんで、オフィスを整理整頓するとか、身の前のデスクとかをですね、整理するとか、そういうようなことになります。で、これはもうそのままなんですけども、時間の使い方っていうのをきちんとしましょうということなんですよね。で、私たちの師匠であるマイケル・ガーバーさんは、この整理できるのは、この仕事、空間、時間だけだというふうに言ってますんで、この3つのことをですね、とにかく整理整頓するっていうことですね、今日の仕事としてぜひやってみていただければと思います。というわけで、10日目の仕事をはこちらになります。また明日ですね、動画でお会いしたいと思います。